鉄チャンネルです。ノープランでぐらぐら海で何か釣れないかなと、公園でのんびりした後、ぶらり海へ出かけたお話となります。
よかもね、今日はね。あ、うんうん、今日よかった。明日が降ってもな。今日は明日寒くなるって言うけど。寒くないけど、今日はよかった。はい、ありがとうございました。わーい、すごい。大きいですね。すごいな。ぶら下げとけば食べるから。うん。天ぷらですか。
いただきます。乾杯。あ。
ご視聴ありがとうございます。チャンネル登録よろしくです。